こんにちは、みすずです。今日は手羽元で取る簡単チキンスープと梅ソースをご紹介します。鶏ガラだと結構よしやるぞっていう感じで気合い入れないとなかなかスープ取れないと思うんですけど、手羽元だったら手軽に取れるし、スープを取った後の手羽元は蒸し鶏として食べれますよ。今回はその蒸し鶏に梅ソースをかけていただきます。ではまず下準備です。手羽元は全体に塩をもみ込んでペーパーに包んで、しばらく 1,2 時間ほど室温に置いてあげてください。お水が出てくるのでそれをペーパーが吸ってくれるので厚手のペーパー使ってくださいね。玉ねぎ、人参は適当に切ります。今回は人参は乱切り、後で取り出そうと思ってるので取り出しやすく乱切りにしてますが、細切りでも何でも OK です。鍋に詰めていきましょう。まだ火はつけないです。今回はストーブ鍋使ってますが、圧力鍋でも大丈夫ですし、多分土鍋とかでも作れます。お野菜と手羽元を入れましょう。あと、千切りした生姜と昆布ですね、適当にちぎって、あとお水は1リットルほど、どんだけでも大丈夫です。手羽元も今回1キロを使ってますが、多分ちょっと1キロだと多いと思うので、400g とか 500g とか何でも大丈夫です。蒸気が上がったら弱火にして、ごくごく弱火にして40分ほど煮込みましょう。圧力鍋の場合は、うちはゼロ圧力鍋使ってるんですけど、重りが触れたらすぐ火を止めてもらえば OK です。できたら具材をすぐ取り出してあげましょう。あんまりいつまでもこの汁に鶏肉を浸しておくとどんどん旨味が出ちゃうので、出来上がったら取り出してあげましょう。これでもう蒸し鶏の出来上がりです。人参や玉ねぎも取り出しやすいように気持ち大きめにカットしています。具材を取り除いた後がチキンスープになります。鶏ガラスープの代わりに使っていってください。今回は明日の動画でポタージュスープに使っていきます。では蒸し鶏にかける梅ソースを作りましょう。梅干し2個、我が家は自家製の梅干しです。種を取って叩きます。赤じそを使ってないので赤くないんですよね。細かく刻んでから上から叩いてペースト状にしましょう。梅ソースの材料はこの梅干しにお醤油、あとはさっき取ったチキンスープ、今回のようにスープを取ってない場合だったら普通にかつおだしとかでも大丈夫です。あと顆粒のだしの素とかをお湯で溶いたものでも OK です。ごま油を加えてよく混ぜましょう。よく混ぜてこれで梅ソースの完成です。あとは、小口切りした細ネギとか、大葉の千切りとか入れてもいいですし、今回は白ごまを加えています。これを、取り出した手羽元にかけていきましょう。またチキンスープの方は味がついてないので、そのままで例えばラーメンスープにしたりとか、お野菜を加えて野菜スープにしたりとかする場合だったら、お塩やお醤油加えてくださいね。器に盛りましょう。取り出した人参は味がついてないのでお塩を振ってあげてください。あと水菜と塩茹でしたかぼちゃ、プチトマトと、半熟卵を添えています。梅ソースをたっぷりかけて召し上がれ。ソースの分量はこれで2人分きっかりです。なのでダップダップにたくさんかけたい人はちょっと倍量とかにしてあげてくださいね。ちょっとネギを買い忘れたのでパセリのみじん切り散らしています。これで完成です。最後まで見てくださりありがとうございました。この手羽元スープのほったらかしてできて結構手軽だし、この明日以降にスープとして使えるのですごく我が家でも重宝しています。お試しください。詳しいレシピはブログにも書きますので、また圧力鍋での作り方もブログにもありますので見てくださると嬉しいです。ではまた。作ってみたいと思ったらぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。このチャンネルはお砂糖みりんなしレシピを載せています。詳しいレシピはすべてブログに書いてあります。また見に来てくださると嬉しいです。Twitter、Instagram、TikTok なんかもやってます。こちらもぜひ覗いてみてね。それではまた。